抱っこの状態でもう一人に切ってもらうとかっていう。お子さんやな、できるやん。高いところの方がじっとしてくれやすいっていうのもあるんですけど、落ちたら危ないって分かってるんで。お子さんできたな。これ、いろんな切り方、例えば高いところですけど、こうやって切ってあげるとか、抱っこの状態でもう一人に切ってもらうとかっていうやり方があるんですけど、抱っこでも嬉しくやってるし、こういうだってこんなやつだけで引っ張ってるので、一番先のやつが嬉しくなっちゃってるんで、もっとこうね、思いっきり自分のメスにあげて、腕を立つ状態で、おとなしくやれば満足だと思う。